こんにちは、デコラジ担当かなめちゃんです。もうあと何1週間、あ違う、何日かで冬休みに入ります。暗い声すぐもうさ、クリスマスになっちゃうんですけど、まだこのクリスマス用のアイシングクッキーはまだこのような状態で、もう来年のクリスマスに飾れるかしらっていう感じの作業をしとこうかな。この今日はですね、このですねクッキーのベースのアイシングをしていきたいと思います。まだこうなんていうかな、こうただここに塗るだけ。はい、それをします。ですね、ベースはですね、モデナペーストと、モデナペーストだけだとちょっととろみがありすぎるので、もってりしすぎてるので、ちょっと出しながら説明しようかな。時間短縮。はい。モデナペースト、粉、本当にクリーム状。見えた。はい。これで、何杯入れたら途中でなくなっても困るな。でも余っても困るけど。うん。それで、蓋がすごい見えない。そして、これがもってりしすぎてるので、クリーム状すぎるんです。これ。それでこれ、乾くと透明のな感じになっちゃうので、透明になられても困るので、これに白ベースはちょっと、でもさ、これどのぐらい白い色がついたかわかんないと思う。はい。そしてですね、このモードをでするのに、私はお水ではなくて、このグロスタイプのミディウムの、だからミディウムって言うの、ミディウムって言って、ですね、アクリル絵の具とかのツヤ出しの、こんなちっちゃいからね、これ本当に。これを何、ニス代わりには絶対使わない。アクリル絵の具のツヤ出し効果を出すっていう感じのやつなんですけど、これが水分が少なくて、ちょうどいい。これ意外とほら、とろみが、何見えない、とろみがついてるんです。液体なんですけど、なんていうか、練乳、美味しそう。練乳な感じです。練乳な感じのとろみなので、こういう、ソースの、サラッサラに、ちょいサラにしたいけど、でもダーって流れて欲しくないソースの時に、ソースのベースの時に使ってます。別にこれなくて、この、ん？何？まあ、ニスで、これ、ニスってシャバシャバでしょ？シャバシャバだよ。ニスのちょっととろみがついたタイプなので、こう、塗って、ダーって、広がらなくて、まあ、いいかなって感じ。感じで、これで硬さを調節。ほら。もういい加減な測りで、ほらって。これで、これがベースで、これは白だから、真っ白にしたいのはこれでいいんだけど、こういう雪だるまとかは、の顔とかは白でいいんだけど、ツリーとか、お家とかの屋根とか3色に分けようかなと思って、これはお豆腐のカップお豆腐のカップ、これをちょっと
ちょっとちょっと開けようかなと思って。何色が一番多いのかな。グリーンかな、白かな。それでここにグリーン、これはどうしようかな。めっちゃここで色がつきすぎるとなかなか大変な状態になっちゃうので。あ、ちょっと絶対今出過ぎたんじゃない。出過ぎたら吸い込む。これ絶対濃くなるパターン。どうしよう。拭き取ろうかな。拭き取った方がいい。よかったね、隅っこに出しといて。そしてちょっと待って、ティッシュも、えい。そしてちょっととりあえずグリーン作ろうか。どれでも。これがグリーン。薄がグリーンでいい。皮ほどやっぱり濃ゆくなっちゃうから、よくない。カメラ越しにあんまり色が見えてない。それで今日は、位置をソファーの右に座るか左に座るかで、材料に届く位置が、位置に今日は、反対側の位置に座ってる。反対側ってどっちだよ。本当よ。でもね、こっちに座ると、なんというか、リビングの明かりとダイニングの明かりが、リビングの明かりが遠くなるので、ここで作業を許するのは暗いということに、ビデオで撮影し始めて気づきました。手元がなんか暗い。よっしゃ、ほら、グリーン。もうちょっと濃くてもよかったかな。よし、ほら、全部そこにも混ぜたよ。これがグリーン。グリーン。もう塗りたい気がするけど。もう塗りたいな。ダメ？これじゃ、これ、このまま置いとく？これ拭き取りたいな、ね、よし。これがグリーン。そして、ピンク。これは白。これ白のアクリル絵の具入れたので、これは白のベースのまま使います。そして、ピンク。今日は3色にしようかな。そして違う色が欲しいときは残りがけに、これもやばいですね。これピンクがめっちゃつくっちゃ、どうしよう。このぐらいにしとこう。もう少なめ、極力もう少なめ。もし濃かったらね、濃かったら薄めれば白だ。だけどもうベースの白が半透明しちゃったので、このぐらいでもいいかな。さっきのグリーンに比べたらちょっと薄いと思う。でもここでめっちゃほら、意外とほんのりピンクになるし、ここででもめっちゃ濃いと、もうちょっとピンク色が多くてもよかったかな。ピンク意外と使うんじゃないかなと。これ足したらもうちょっとピンク入れないと。あ、何やってんの。倒れた。もったいない。どうしよう。け。へいへい。よし、ちょっともうちょっとピンク足そうじゃん。今ちょっと足して入ったかも。あ、いいかも。ちょっと全然変わってないんじゃないかな。これでいい。よし。ちょっとさっきこぼれたとこ、ここ。ふにゃ。ふにゃ。ベタベタ。よし。よし。じゃあ、3色。こんな感じで3色。ピンクと、これは白。これは、出ろってなって。これは、ペーストに。これは白。白が入ってるだけの、これベースですね。よし、これで3色できたので、これで塗っていきます。塗っていきましょう。クッキー、こちらへ。どうしようかな。ピンク、いや、グリーンからにしよう。なんかグリーンから行くと、塗ったぞっていう気分になれるんじゃないかなと。なんでかよくわかんないけど。グリーン、置いて塗ろって感じ。塗ろって。
宿じゃなくて反対側とか、さっきから全然作業が進んでないんじゃないですか。どうする、下に置いてやる。最初にテロってなっといて、これはね、あ、アイシングのあれに入れてもいいんじゃない、袋に、袋にあのコルネ状にして。でも私は塗りたかった少しでもなんかこう自分で塗る。でも本当のクッキーもあのね、コルネ状のやつに入れて作るから、それでいいんじゃない、コルネ入れて。でもなんかそうね、こうめんどくさいことしてって感じ。それで時間を稼いでるんじゃないですか、ね、そんなスカイプ会議お疲れ様でした。本当に何時間喋ってたんでしょうね、あれね。すごく楽しかったです。聞く方が楽しいかどうかは抜きにして楽しかったですあんまり聞く方のことは考えてない、すいません。でも楽しかったです。すごい楽しかったから、なんか今年楽しかったなっていう、あの、記憶に残る記憶に残る動画になったのかと。楽しかった。どうですか、これ。なんか自分で、なんかこう、あの安い、本当にお店に売ってるとかじゃなくて、駄菓子屋さんで売ってるような感じくない、これ。駄菓子屋さん、そう、なんかこうビスケットも、そうそう、クッキーじゃなくてなんかビスケットな感じ。これ一個ずつしてたらどうなっちゃうんだろう。でもぽってりしてて可愛い。よし、ちょっと待って、これどうしよう。ちょっと、もうここに飾っていく。そしたら一石二鳥な感じする。でも一応樹脂粘土で作った分のちっちゃいパーツだけ、この中からちっちゃいパーツだけを取り出そうか。で、これにつけとこうか。今乾かないうちにつけたら、あ、待って。それがギーって動かないで。あ、かわいい。あ、水色じゃん。緑は映えない。あ、なんかこうシワが寄ってる。それなんか樹脂粘土じゃない。ピンクが怖い。え、ね、どうしよう、なんか正確に四角くじゃない、十字に置きすぎて、後が面白くなくなったね。正確に置いたら、あ、なんか面白くないね。私だけ。あ、なんかニューってなっちゃった。ニューって。焦る。あれ、ピンクがかぶる。今ここに出た色だけを使うって難しいな。どうしよう。あんまり色がなかったな、これ。こっちは紙粘土っぽいんですよね。こう。ちょっとほら、発色の仕方も違くない？これ。こういうケースで見せられて。ほら、こういう、なんかラムネっぽい、紙粘土っぽくって、パステル。あ、なんかひっくり返しそう。怖い。これでもいいね。あ、なんかリース中、なんか。よっしゃ、一つできた。全部そればっかりって楽しくないのに、じゃあこれ。ポテポテポテ。ポテポテポテ。コツとかわかんないですが、コツがあったら教えてもらいたい。お星様でしょ、お星様のとこどうする。このままクッキー感残しておく、それか。ね、なんで先につけちゃったんだろう、なんかつけたかったんだよ、きっと焦って失敗するパターンでしょ。あー、なんか足しびれてきた。
自分が身を乗り出してるところがある。これさ、これグリーンに見えないかな、薄すぎるのかな。これでこれをまた斜めにつけようか。なんか挟めないな。斜めにつけていこうか。かわいいね、斜めにつける。グリーンじゃなくてブルー。おい、そしてまた斜め。あ、なぜ。こう斜めに行って、こう斜めになる。ここもピンク。あ、2つ持ってるっていうか2つくっついてた。あと白っぽいのはどうだ。白っぽいの、白で真っ白っていうかな。ほい、あれ、よくわかんないけど、そっかそっか、よし、できた。かわいい、自分で言ってろ。かわいい。ツリーかわいいね。ツリーもうちょっと作りたい。3つずつしか作ってないからちょうどいいね。自分が飽きる一歩手前の参考って感じ。意外とぽってり塗ってます。これに白ででしょ。白で雪みたいにってことでしょ。それもいいかもね。これ丸いとこ丸く塗りたい気持ちはあるんですけど、塗りたい気持ちは山々川か海を塗りたい気持ちは海を見に。いい、もう何回言わなくて。あ、ここはどうする。ここ、これさ、でも白いアイシングのやつ塗ってもあんまり映えないので、白を塗るぐらいだったらこの玉の白をつけるかな。掘りするのが難しい。これ水、なんか私が撮影してる時ってなんか賑やかじゃない。なんでって当てつけかみたいな。お、大きいのになった。端からこう順番に。かわいい、かわいいっすね。かわいい。色がかぶるからなと思って。まだらについてる方がかわいいよ。白っぽい。なんで震えてます。なんかよくわかんない。あ、なんかでもこれできるんじゃない？クリスマスまでに。頑張ればね。よし。全部同じタイプになっちゃうのかな、これ。全部同じ感じに見える。これ途中でラップかけてた方がいいんじゃない？他のやつ。まだ作業がすっごく遅いと。一応、水分飛ぶと粘土のペーストだからね。粘土が乾いて乾燥していくように。ピーティータータ。よいしょ。よいしょ。なんかね、去年の12月頃とかね、見てたらの
手帳を見てたら350人ぐらいの登録者様だった、ね、すごい、その数メモってたんだなと、その数をね。でもなんかすごい、あのメモってたらその数が懐かしかった。なんか懐かしい、その頃。あんまりグリーンがないなぁ。あ、そうね、これ、まばらに、内側に行ったり外側に行ったりして。はい。全部一緒。そうっすね。そう、よし、ザーザーザーじゃない、どうしよう、こればっかり見せてもつまんないかもしれないけど、私はこれを終わらせたい。みんなこればっかり見たくないと思ってるかもしれないけど、私はこれを終わらせたい。よいしょ、これ余ってもしょうがないし、ザーザーザー、どっちまで、はい、あれみたいになってる、瞳ザーザーザーって分かんなかった、ザーザーザー、瞳分かんない、細かすぎて分からない、ザーザーザー、広告入れ、ライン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 のコマーシャル、ライン違う、本物、また見せる、よし、かわいい、ここって言った、あとはね、あれ、これ緑のバージョンはもう終わりだ。早い。どうしよう。ちょっと、おうちの、ほんと、屋根をグリーンにしようか。屋根。なんかよくわからん。屋根になんかついてるみたい。うーってなんかずっと言い続ける。何ですかね。火事？なんかラムネがついてるみたいに見える。でもほら、どう？指が太いって。どう？どう？よし、うるせえって言われちゃうから、どうしようかな。よくわかんない。私はプレゼントボックスだって知ってるから、なんかテレビかと思われちゃう、ね、こんなテレビかわいい、よっしゃ、かわいいじゃん、よしよし、プレゼントボックスもう一丁、どうです、なんかいいんじゃない、かわいい、よっしゃ、かわいい、それリボンでなんかちょっと点稼ぎしたかなって、まあいいんじゃない、全部こういう感じだよね、よし、靴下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 、
なんだろうね、なんで素敵なの？え、なんで素敵なの？しましまのね、ストライプの素敵。なんで？サンタのおじいさんが素敵ついてくるの？え、わからん。素敵の意味がわからん。靴下のところまでは分かっても、このステッキのキャンディー絶対出てくるよね。おじいさんステッキついてんだ。おじいさんだからステッキついてんだ。2回言った。なんか、わかんないね。難しいですね。くっつけてもいいんだけど、私は。くっつけてもいいかなと思ってるけど、なんかちょっと、わざと開けとく？わざとっていう意味がわからない。なんかでも可愛くできてきたよ。どうしようかな。このお星様は白にしようかな。このお星様。細く描くの大変。人手みたいになっちゃうな、これ。余計なことしちゃったかな。あ、でも可愛い。ほら。ほら、ちょっと待って。照れてなっちゃった。ほら。あ、白で正解。はい。正解は白です。よいしょ。正解は白です。かわいいです。気に入りました。意外と、あれに、チューブには入れませんでした。しかもなんか爪楊枝とかでやれよ。いいんじゃないですか、ほら。あ、正解は白です。よし。あと一つ。それで終わろうかな、もう。飽きてきたし。飽きてきたから終わるんですか。もうこんなにも塗らないで置いといたら、どうなっちゃうんだろうね。でもこの状態だと、あれだって、チョコソースにできるんだって。また、溶かせば。どうです？ほら。白で正解じゃん。なんかほら、聖夜な感じじゃないですか。いい感じ。よし。なんか雪の屋根がちょっと失敗しちゃった。何が一番失敗したって。あ、これだ。窓つけてあげないと。窓かな？何？ドア？なんか窓から入らない。窓から家に入らないからドアにしてドアが細すぎますか？でっかいドアじゃないと入れません。どうでもいい感じさ。曲がりましたけど、立て付けが悪い。ドアが曲がりましたけど、すいません。じゃあドアの部分だけ付けましょう。はい。あ、かわいいよ、ほら。あ、持てない。すいません、見せられないわ。でもだいぶ乾いてきた。今まで塗ったやつね。こういうんじゃない？なんかこう。終わった間は多分みんなのタバコとかコーヒーとかと同じだと思う。途中でなんか一服したいときサイダー飲みたくなる。サイダーが飲みたい。サイダーが飲みたい。サイダーが飲みたい。
スペシャルみたいな。スティッキーってだから何なの？誰も分かんないんじゃない？これスティッキーなの。なんでクリスマスの飾りにスティッキーがあるのか。分かった方は教えてください。分からなくてもいいです。自分で調べようかな。ちょっと。はい。よーし！この辺は見落としてんじゃない？見逃して。見落とせないよ。見えてるからね。見落としてって言われても。白いステッキはどうですか？お、本当に飽きた。この辺はもうどうでもいい。早くサイダーを混ぜてください。よし！終わりです！じゃあ今日のデコラジは、一個ずつ見たいですか？あー、ちょっと、あなたが、亀ちゃんが私の作業台の上に乗ってるんです。よし、じゃあ見せてあげましょう。ができましたし、ごめん、ガーンとしちゃった。プレゼントボックス、それからお家、ちゃんとノブもついてますよ。はいね。雪だるま、まだお顔がありませんよ。どうする？雪だるまの顔だけつけとく？何？青い目で？青い目と、ああ、いいね、それ。青い、ブルーアイみたいな。んでもそのぴったり来るのはないわ。早く終わらせろ。早く終わらせたい、私も。人参の花。青い目ってぴったんこ黒目がないし、もう一つ同じ目玉が あった。奇跡的にありました。ほら、どうですかこれ。できました。ほら、あら、かわいい。人参のなんかデブい花がついて、それからツリーと、もうなんかちょっとわけわからんやつ。そして、リース。リースもツリーもあんまり変わらないですね。よっしゃ、できました。どうやって飾るかな、わかんないや。もうクリスマスツリー飾っちゃったしな、うち。これと、まだ乾いてないから、ああ、許して持てない。持てないです。先生、持てません。プレゼントボックス。こんな感じで出来上がりました。とのはちょっと今まだ持ち上げられません。じゃあまたこれ最後の動画になるかよくわかんないです。じゃあまた風邪ひきませんように。さよなら。バイバイ。